では全顕微のインタビューご覧いただきます。今朝は友人親王杯でした。感じはどうでしたか？まあ、足自体は良かったですね。最近の調子はどう感じてますか？まあ、今年はね、ずっと引き続き高いレベルで安定してるかなと思います。ただ賞金は上積みしたいですね。賞金は本当上積みしたいですね。本当に1万円でもね、少しでも上積みしたいです。では全国の慎太郎さんファンの方にメッセージをお願いします。はい、目の前の一戦一戦が大切になると思うんで、全力で頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。前走は親王杯でした。4日間走ってどうでしたか？まあ、そうですね、体の状態もありますけど、いい結果残せなかったんで、悔しい思いですね。そこからこの慶応の記念までどう過ごされましたか？まあ、地区プロもあったりで、休む時間はあんまなかったかなっていうような感じです。まず初日の戦い方ですが、どうしますか？まあ、関東3人で話し合って、順平、龍二、自分で並びます。前走は友人親王杯でした。4日間どうでしたか？そうですね、力の差をかなり見せつけられた感じなので、自分がやってきたことが違ったのかなっていう感じですね。そのあたりはどうでしょうか？そうですね、変えていくしかないんで、ちょっとまだどうやっていくかっていうところは見つかってないんですけど、気持ち入れ替えて、また一からやっていきたいなと思います。今回の慶応各記念ですが、初日はどう戦いますか？自力でしっかり頑張ります。前走が小田原完全優勝でした。感触どうでしたか？足の感じがいいわけじゃないですけど、競輪を走る分には、いいのかなって感じですね。まず初日の戦い方どうなりそうですか？順平さんの番手に使わせてもらいます。ライン強力になってきますね。そうですね、はい、ラインの力でワンツースリー取れればいいかなと思います。慶応各記念のまず初日戦い方どうなりますか？そうですね、本当強い選手ばっかりなんで、自分負けないで頑張りたいと思います。理想のレースはどうでしょう？しっかりラインで決まれば、どんな形でもいいかなと思います。9月の共同通信社杯の活躍もありましたが、川崎完全優勝しています。感触どうでしたか？そうですね、だんだんみんなと一緒にやってる練習の成果が出てきた感じがしますね。まず初日ですが、どう戦いますか？そうですね、慎太郎さんがついてくれるってことなんで、いつも通りちゃんとした自力を発揮できるかなと思います。前走が友人親王杯でした。4日間どうでしたか？自分としてももうちょっと欲しいかなっていう感触もあったんで、それを踏まえて今回調査しました。その前橋からここまで村上選手はどのように過ごされましたか？地区プロとかもあったんで、思うような練習ではなかったですけど、それも予定の中であったんで。まずは初日の戦い方ですが、どうなりますか？小翔君の後ろで頑張りたいと思います。前走が前橋の親王杯でした。感触どうでしたか？悪くなかったと思います。近況のレース、調子的にはどうでしょうか？調子上がってきて安定してきてると思います。この慶応角のバンクイメージどうですか？ここは多分得意なバンクだと思います。まず初日の戦い方なんですが、どう走りますか？松浦君に任せていきたいと思います。まず9月の共同通信社杯ですが、お客様は心配されたと思うんですが、体どうですか？そうですね、もう傷もだいぶ癒えて、練習もできていると大丈夫だと思います。まず初日の戦い方教えてください。はい、関東の前で、後ろ、龍二と平さんについて、2人ついてくれるんで、しっかり自力出したいです。では皆様に意気込みお願いします。明日精一杯頑張ります。応援よろしくお願いします。ここが5番、はい、7番ね、5番の交渉ですね。そこに7番の村上、ここは近畿勢になりますね、近畿勢2社ですね、はい、外から行くのは6番1番6番、千葉の岩本俊介、そこに1番佐藤慎太郎ですね。佐藤が、岩本目標ですね。9番吉沢には4番の鈴木、あと3番手ね、平原が関東勢の3番手ですね、はい、あと一つのラインですけど、ここが3番8番、3番車広島の松浦、そこに8番の園田、西日本勢になりますね。はい、ラインが細かく分かれていたようです。初日特選競争です。こちらは
9番の吉澤選手、関東は3人で並んでいますが、人気となったのは1番人気は3番8番でした。松浦選手から山口さん、はい、あの関東門ここから見える選手たちも豪華すぎて、うん、そうですね。だから周りにいる選手もね、こう、まあ、見に来るじゃないですか、やっぱり見に来てますね。そうそう、あの選手も見たいメンバーだと思いますね。そうですよね、うん、こうレースもね、あの関東門からこう選手も見てますもんね、うんうん、はい、そうですよ。やはりこう見ながらね、動きだとか、はい、そういうのをやはり周りの選手も見てると思いますよね、うん、そうですね、うん。平原選手の姿もあって、あとは佐藤選手、慎太郎ですね。12レースの特選競争が間もなくスタートします。実況は岩井健一さんです。秋のバンク、日が西に傾きまして、雰囲気の方もぐんと上がってきました。開設71周年記念ゴールドカップレース初日、東京の京王閣競輪場です。最終の第12レース初日の特選競争となります。その9選手が発走台へとゆっくりと集まってきました。気合十分で自転車をセットしていきます。それでは対戦メンバーです。1番福島、佐藤慎太郎。2番埼玉、平原浩太。3番広島、松浦雄二。4番東京、鈴木隆二。5番大阪、古性優作。6番千葉、岩本俊介。7番京都、村上博之。8番福岡、園田匠。9番茨城、吉澤純平。以上9名の対戦です。ずらっと強豪臨海のネームバリューが揃いました。全員が二次予選の権利は持っています。どういう決着となるんでしょうか。気合い入った村上博之、ただいまより園田匠、吉澤純平、第12レース初日の特選競争スタートです。先を争っていきますが、3番の松浦雄二、ここは前を抑えていきます。1番の佐藤慎太郎、2番の平原浩太、そして4番の鈴木隆二、8番の園田匠です。あと後ろから大阪、古性優作、7番の村上博之です。この辺が近畿両者、9番の吉澤純平上がっていく、最後方から6番の岩本俊介です。まずはこの体勢で初回の第4コーナーへと入っていきます。3番の松浦雄二、前に上がりました。今年はウィナーズカップ、そしてオールスターとでかいところを2つ勝って、目下賞金王をひた走る松浦です。高いレベルで安定しています。その松浦雄二の後ろ、8番の園田匠のマークです。慶応閣はダービーの決勝にも乗っています。どっからでも突っ込んできそうなスリル感あります。8番の園田、3番8番と西の2人、6番の岩本俊介、3番手からです。このところ好調です。先行まくりのパワーファイター岩本、つけては1番の佐藤慎太郎です。慶応閣は優勝もあるし、グランプリも走っているだけに相性もいいところです。暮れに向けて賞金の上積みは今大会しておきたい佐藤慎太郎、岩本マークです。その後ろからは9番の吉澤純平です。現在中段の位置、このところは勝つために何でもやってきます9番の吉澤。後ろ4番の鈴木隆二、茨城から東京へ移籍した鈴木隆二、この慶応閣をホームバンクとしての初のお目見え、それが地元記念となりました。やってやりますか鈴木隆二。後ろ2番の平原浩太、固めていく。このゴールドカップレース、おととしの69周年記念を制しています平原浩太、何度となく地元勢を盛り立ててきました。その平原が関東のラインを固めていきます。そして5番の古性が動いてくる。
その古性優作、今年8月のオールスター競輪では3着表彰台でした。良くなってきています古性、一旦前に上がりました。7番の村上弘之がマークです。外から9番の吉澤純平、吉澤純平が動いていく、外からかぶせて先頭です。2番手4番の鈴木隆二、あとは2番の平原、関東勢ですが、スッと6番の岩本俊介、金戸ジョージに上がってきました。1番の佐藤慎太郎ピタリとマーク、これで9番の吉澤純平が3番手、あとは3番の松浦雄二が4番手あたりにおります。後ろ5番8番平素、あとは4番7番ラスト平原浩太、先行6番の岩本俊介、番手佐藤慎太郎、3番手から9番の吉澤純平自力でまくっていきます。あとは3番の松浦がその後ろにいる、その後ろインコースに1番の佐藤慎太郎、直線コースに入りました。9番の吉澤まくって先頭だ、後ろから3番の松浦ですが、吉澤純平、吉澤と3番の松浦、9番3番、あとは4番の鈴木隆二、9番3番4番あたり、4着あたり佐藤慎太郎。リプレイご覧いただきましょう。最後の最後まくっていった吉澤純平、後ろには3番の松浦でしたが、そのインコース佐藤慎太郎、直線の追い比べ、粘って粘って吉澤純平、外3番の松浦でしたが及ばず、9番3番、ゴール線上わずかに9番吉澤純平、2着3番の松浦雄二、鈴木隆二も3着あたり、そして佐藤慎太郎となっております。正式決定までお待ちいただきたいと思います。最終第12レース初日の特選でした。12レースの特選競争をご覧いただきました。決定、1着9番、2着3番、3着4番。12レースの払い戻し金額をお知らせいたします。枠番連勝複式36540円、枠番連勝単式632230円、車番連勝複式394830円、車番連勝単式932240円、三連勝複式349540円、三連勝単式93410660円、拡大連勝複式391440円、49630円、34270円。以上でございます。では12レースの決定です。1着9番吉澤純平、2着は3番松浦雄二、3着4番鈴木隆二、2車単は9番3番22440円、3連単は9番3番4番106660円、その他の払い戻し金はご覧の通りです。おめでとうございます。どうもありがとうございました。関東ライン先頭からの戦いとなりました。レース振り返っていかがでしたでしょうか。そうですね、あまり、取り先手取ろうって気持ちだったんですけど、後ろちょっと粘られて申し訳なかったです。最後はまくっていく体勢で攻めていかれました。そうです、もう行けなくても、行こうと思って行きました。足の感じはいかがですか。一着取れたってよかったです。近況、ご自身の評価としてはいかがでしょう。そうですね、落車も結構あったんで、自転車も、試行錯誤しながら今日走って、少し良かったと思います。では今節の記念にかける意気込み、最後ファンの皆様にお願いいたします。はい、明日も精一杯頑張ります。応援お願いします。12レースを制しました吉澤純平選手でした。それでは